相変わらず雑な雑な30分をまああれだよな、昔よくラジ、まあこれもしょっちゅう話してることなんだけど、50年くらい前はラジカセくらいが自分のなんて言うんだろうな、遊び道具のかなりメインにあって、まあテレビも見てたんだけど、どっちかって言ったらラジオ聴いてる時間が多かったかな。でこうフォークギター持っていて、まあ今ではほら、パソコンとかスマホとかほとんどの若者持ってるけど、あの当時は音楽好きは ギターエレキギター買ってもアパートではほぼ弾けないから、多くの若者はフォークソングにこう生ギターならね、それでもあの土壁一枚向こうの人にはだいぶ迷惑かけてたと今になってわかるんだけど、よくまあトントントンうるせえよなんて文句言われなかったなと今にして思うんだけどまああるいはあのその同じアパートの他の部屋の人が何やってたかって、まあ俺の知る限りは下にはあの店でエレキバンドやってる、まあプロのエレキギタリスト、まあプロっつってもその店でやるくらいにバンドマンがいたり大学生がいて、こっちの方では OL がいて、でこっち大学生、大学行っちゃったり会社行っちゃったりしてて留守の部屋が多かったと思うんだけど、でも夕方やってたりするともうその人たち帰ってきたりして、うるせえなって思われてたかもしれないけど、まあねよく我慢してくれたの、結構遠慮なく弾いてたもんだけど、でまあ話さっき脱線しちゃったけど、あの今じゃこうやって iPad でこんなことやってるんだけど、あの頃はこういうものなかったし、インターネットそのものもなかったからラジカセを置いて、そしてその前でこう弾いたりして、それはどこにも発信できないわけですよ。自分で録音して自分で聞いて、まあたまに友達来ると俺が作った歌だよと、それをまあラジカセスイッチをしてどうとか聞かしたりしたことはあったけど、大体はもう自己満足で、そういうふうに自分で作った曲もこうやって拓郎とかを真似して歌った曲もカセットに入れて自分で聴いてということを、まあ音楽遊びの中心だったな。今じゃさ、これなんか雑な配信だけど、じゃあ大真面目に失敗なく弾いたとしても、それをこうなんだよ、YouTube とか発表できる場があるからいいよな。まあほとんどいいねなんてもらえないんだけど、でも再生回数だけは励みになるね。やっぱり有名な曲とかねやると、まあ、いいねは押されないにしろ、いっぱい聴かれてる回数、あこんなにいっぱい聴いてくれる人がいたんだっていうね、やっぱり有名な曲あげた方がいいなとか思ったりするし、そういう聴かれないよりは聴かれた方が張り合いになるから、であの当時はそれがないから、もう一人でラジカセに向かってただただ歌ってたなと思って、でも楽しかったんだよな、その、だから過去の50年前の自分の録音した声とか若かったなとかそう思う、懐かしいのいっぱい撮ってあるんだけど、今もこうやってあのテープレコーダーはさ、テープラジカセはそれはそれでカセット値段するし、一回入れて消してまた上にやったりとかダビングしてとか、結構その一つのカセットを一回使って30分60分入れてはいもうしまっちゃうっていうんじゃなくて、何度も消したり上書きしたりしてって切れるまで使ってたそこに行くとこういうのってあのもう
どんだけアップしてもいいという、こうただで使えるサイト、しかもあのテープみたいに切れないし、レコードみたいにシャリシャリ言わないし、音が劣化していかないし、こういうところはいいよな。だからあの音の貯蔵庫として使うには、ついでにこうやって聞いてくれる人もいるし、話し出すとね長いんで、どうしようかな、うん、だいたいさっきあのうろ覚えでやったけど、歌詞を 見ながらの方がいいので、一番暗いだけでも歌詞を見ながら適当に、コードは毎度適当なんだけど、何を歌おうかな。じゃあ、うん、その場の思いつきで吉田拓郎、外は白い雪の夜、歌詞。長い歌詞だな。これさ、フルで歌うみたいなことはもう疲れるからしないで、あの一番くらいで終わっちゃう。大事な話が君にあるんだ、本など読まずに今聞いてくれ。僕たち何年付き合ったろうか、最初に出会った場所もここだね。勘の鋭い君だから、わかっているね。傷つけ合って生きるより、慰め合って別れよう。だからバイバイラブ、元は白い雪の夜。バイバイラブ、元は白い雪の夜。ここまで来たからこれだからあれなんだよね、つい長引いちゃうんだよ。あなたが電話でこの店の名を教えた時から分かっていたの。今夜で別れと知っていながら、シャワーを浴びたの悲しいでしょう。さよならの文字を作るのに、タバコ何本並べばいい。せめて最後の一本を、あなた住まれにさせてね。だけどバイバイラブ、外は白い雪の夜。白い雪の夜、客さえまばらなテーブルの椅子、昔はあんなににぎわったのに、僕たち知らない人から見れば仲のいい恋人みたいじゃないかな。女はいつでも二通りさ、男を縛る強い女と、男にすがる弱虫と、君は両方だったよね。だけどバイバイラブ、そこは白い雪の、白い雪の夜。あなたの瞳に私が映る、涙で汚れてひどい顔でしょう。
最後の最後の化粧をするから、私を綺麗な思い出にして、席を立つのはあなたから、後ろ姿を見たいから、いつもあなたの影を踏み歩いた癖が治らない、だけどバイバイラブ、そこは白い雪の夜、バイバイラブ、そこは白い雪の夜、バイバイラブ、そして誰もいなくなった、バイバイラブ、そして誰もいなくなった。いつも思うんだよこれをさ、嫌ってたんだよ俺、どっちかっていうと。でもいい歌なんだよな。なんでなんだろう、メロディーがいいからかな。詩も臭いんだよなちょっと男に都合良すぎる女に書きすぎてるよこれ。あのなんだ、誰だっけね、松本隆が、何この調子のいいなんか、あえて、まあ、松本もバカじゃないから、あえて男が喜びそうな女の像を、あえてそういう詩を書いたんだと思うんだけど、非現実的だよな。タバコを何本並べる、どんだけヘビスモーカー、さよならの文字を作るのに、プカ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 男吸ってんの？まあ、でもあの客さえまばらなテーブルの椅子、昔はあんなににぎわったのにってあたりはちょっとね、うん、しみじみしちゃうよな。そういうなんか出会った場所の、最初に出会った場所の店の思い出とかが、でまたそこで別れるあたりがさ、ちょっと男そこに呼び出す男もお前ちょっと酔いすぎてんじゃねえのって、そんなやついねえだろうって。どっから どう切ってもこれはまあ嘘っぽい歌詞なんだけど、メロディーがいいんだよな。まあでも現実そのまんまを書けば歌になるかって、そうじゃなくて、結構その神田川だってさ、赤ちょうちんだって裸電球の下で暮らせねえよって、キャベツばかりかじってそんな恋人嫌だよって感じでさ、でもそういうなんか誇張して貧乏が美しいとか、貧しいゆえに愛がというか、そういうのを、まあ現実そのままだと味も素っ気もないんだから、こう美しさはより美しく、貧しさはちょっとこう美化して、ブルーシャトーだってそうだしね、森と泉に囲まれたブルーシャトーなんてどこにあるんだよそんな。そういうふうなのを、まあドラマもそうだけどさ、よくまあ言われたけど、トレンディードラマ、昔ああやって若い男のサラリーマンが住んでる部屋がやたら綺麗でさ、こんなお前の給料でこんな部屋に住めるわけねえって部屋に住んでんだけど、畳部屋だともうそのトレンディードラマはやぼったく見えちゃうから、よりまあ、かっこいいおしゃれな部屋に、そうしないとなんかテレビを見る気がなくなっちゃうからしょうがないんだろうけどさ、2時間サスペンスは必ず崖のところ行ってあなたが犯人だって言うし、なんでそういう絵はがきを、まあそういうなんか必要な嘘ってあるから、こういうフォークの歌詞も、うん、必要な嘘なんだリアリティなんかどうでもよくって、喋りだすと長いな相変わらずじゃあなんだ、愛のさざ波歌詞、うん、これも結構長いな
よに神様がとここれんかな。この世に神様が本当にいるなら、あなたに抱かれて私は死にたい。ああ湖に小舟がただ一つ、優しく優しく口づけしてね、繰り返す繰り返す、さざ波のように。私を嫌いになったら、静かに静かにいなくなってほしい。ああ湖に小舟がただ一つ、別れを涙が溢れる。繰り返す繰り返す、さざ波のように。どんなに遠くに離れていたって、あなたのふるさと私一人なの。ああ湖に小舟がただ一つ、いつでもいつでも思い出してね、繰り返す繰り返す、さざ波のように。繰り返す繰り返す、さざ波のように。島倉千代子も「からたち日記」あたりから青春歌謡歌手として出てきた頃から知ってるんだけど、あとは、涙の谷間に太陽だっけな、そんな曲があったかな。あと東京だよおっかさん、久しぶりに手を引いてとか、そしてこれ愛のさざ波があって、晩年晩年っていうか最後の方は人生いろいろで、まあ、結構節目節目でいろいろヒットがあって、うん、いい人だったよな。いい人だったよなと変な思い込みだけど、ね、じゃあ赤い灯台歌ってみようかな。赤い灯台歌詞。先にはどうなが太っちょの赤とだい、波しぶき浴びてあなたと走れば、
カモメが一度に飛び立つよ、見ているつもりが見られてるようで、とてもとても恥ずかしいんです。知床の開けっぱなしの玄関で、耳の遠いおばあさん、幾年月も同じところで、遠い無敵を聞いてきた。潮の香りに現れた顔が、とてもとても優しいんです。私は旅人、カメラに向かっておばあさん、シワの深い顔でにっこり、とても懐かしく笑うんです。お二人さん喧嘩しても、時が経てば時が経てば楽しくなるよ、見ているつもりが見られてるようで、とてもとても恥ずかしいんです。なんでこんないい歌がヒットしなかったんだろうな。小柳ルミ子もすごくうまく歌ってるのに。もう23分、はいはい。とんとご無沙汰かし、これもほとんど歌ったことないんだけど、作詞秋陽子って、慌ただしい時に終われ孤独にさえ字がちっちゃくて読めない、気づかない夜、やめとこう、うん、やめとこう。じゃあ、うん、吉田拓郎おはよう歌詞、歌い切るかな、うん、夜明けはいつもの薄茶色、始発電車が走ってく、今頃ホームでは働き者の酔っ払いが目覚めてる、光に眉をくすぐられ
たな男たち。貧しい国って言うんだろう、握手するのも照れくさい。ランニング姿の陽気すぎるニュースやが届けて歩く一息つける。今日の笑いをおはよう、あぜがたくさん釣れました。おはよう驚くなかれ東京湾でさ。おはよう照れ人間があふれてる。おはよう働きすぎる優しい男たち。岡本治はなんていうか男視点の歌が歌詞が圧倒的に多かったな。あの頃二人のアパートは裸電球眩しくて岡本治がって言った後にいきなり赤ちょうちんを歌い出すこの脈絡のなさ。これを使えずにやるの難しいよな。あなたはもう忘れたかしら。赤い手ぬぐいマフラーにして二人で行った横丁の風呂屋。一緒に出ようねって言ったのに。時間が来たな